毎週月曜日から金曜日までここ茨城県牛久市からお届けしておりますチャンミュー TV。 私司会の牛久が大好き、地域は一つの大きな家族がモットーのチャンミューです。どうぞよろしくお願いいたします。はい、そしてそして、はい、牛久の最強姉妹、姉のあやです。よろしくお願いいたします。牛久の最強姉妹、そうなのに、なのに、あ、シュートです。あ、じゃあこれがナッピーの代わりに、チャンミオちゃんがナッピーの代わりです。え、喋れてんのかなこれ。大丈夫、可愛いから大丈夫。はい、まあそんな感じですね。大丈夫です、ね、毎週ね、火曜日は私ちゃんみおとあやちゃん、そしてななちゃんと一緒にお届けしているんですけども、ちょっとですね、ななちゃんの方は、はい、今ちょっとだけ一生懸命こちらのスタジオに向かってますので、はい、ちょっとねファンの皆さんにはちょっと誠に申し訳ないんですけれども、もうしばらくお待ちいただきたいなと思います。よろしくお願いいたします。まあ、そんなわけで始まりましたチャンミュー TV。 なんか今日ね光がおかしい感じになっちゃって、ちょっとらしくごめんね、らしくあ、そういう使い方も、そうです。はい、じゃあお届けしていきたいと思うんですが、本日よっこらしょ、じゃじゃーん、9月の30日の水曜日、なんと第800回のチャンミュー TV でーす。イエーイ、すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、まあね、祝いなのかな、800回というわけで、もう私たちもまあこう気持ちも新たに頑張っていきたいなと思っているところでありますけれども、はいちゃんも今日は、そう、そんな800回でナッピー間に合うか、間に合わない、間に合わせてくれ、間に合わない説があるそうですけど、まあ、間に合っていただきたい、ね、ちょっと気をつけて来てもらいたいと思います。これはもう皆さんの願う力が ね、あのナッピーをここに間に合わせてくれますので、あの見てるファンの皆さんもぜひですね、ナッピーが間に合うようにそして今日姉妹が2人揃わないと重大発表できませんので、そうなの、はい、そうなの、ちょっとですね早く来るように祈っていてください。で、あの本日ですね、まあ、始まる前にコメントがね届いておりましたので、あ、はい、コメントも来てる、はい、はい、うんうん、皆さんおかえりなさい、はい、おかえりなさい、キュー太郎、キュー太郎です、うん、はいはい、コメントね届いてますよ、はい、ペッターさん、おかえりなさい、ただいま、シーズン800回、ありがとうございます。あれ聞こえたらない、あ、ここにナッピーが、ね、元気っ子ナッピーがおりません、ね、今ね多分ね一生懸命ナッピーの頭の中ね、バックフルスロップのナンバーがね、あ、おかえりさん、お疲れ様でございます。もう一個、あ、そうですね、聞きましたもう一個ね、コメントね、はい、届いてるんで、はいはい、火星人に今度はバトンパスして火星人にコメントを読んでもらいます。はい、火星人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 、やんだ、やんだ、お火星人、おかえり、おかえり、おかえり、うん、どうしたの？コメント届いてんの？うん、うん、マスクだ？マスクだ？はい、はい、怒られたから、じゃあコメント行ってみようか。はい、活発化実行委員会から、うん、あっちゃったよ、おめでとうの、うん、コメントが届いております。 ありがとうございます。読みますから心してちゃんが聞いてくださいね。はい、心して、ちゃんみよさんが私結婚するからもうちゃんみよ TV はやめたの言うまで、我々牛久駅前活発化実行委員会はチャンミュー TV への応援を続けるだそうです。あ、そういうことですか。いつになるか全く分かりませんが、その時が来るのを恐れと期待と何か言葉では言い表せない複雑な気持ちで待って、いや、そんな時は来てほしくない。でもいつかあなたの花嫁姿も見てみたい。ならなら、あー、どうしたらいいんだなんて考えながら秋の夜長、メンバーみんなで酒を飲んでいます。はい、ありがとうございます。体に気をつけて、あなたの大好きな牛のために放送を続けてください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。結局何が言いたかったんですかね。結婚するなってことなんですかね。ずっと続けてっていうことですかね。コメントね、コメントね、はい、マグさんから届いてます。はい、おかえりなさい、ジャミヤさん、800回おめでとうございます。ありがとうございます。記念すべき800回目に当たるなんて、うん、あやちゃん持ってますね。そう、持ってる、ね、ナナちゃんもね、そう、持ってるんですけどね、もうちょっと本気で頑張れ、間に合い、はい、ありがとうございます。コメント大丈夫ですかね、うん、チャンミューの方にもね、実はあのメールでチャンミュー TV にコメント届いておりました、うん、土浦に、お住まいの、はい、新井さんからコメント届いております。 ありがとうございます。
上層市に行ってきましたということでボランティアやってきました、うん、など6日間やってきたと。すごい。粗大ゴミの搬出やりました。きつかったです。でも達成感がありました。みおちゃん、あやちゃん、ななちゃんを持ってやってきました。そんな中元カノが励ましてくれました。疲れましたね、でもやってよかったですというコメントでございました。はい、ありがとうございます。どういう風な想像をしながらやったんですかね。そうですよね、頑張れみたいな感じだったのかな。ね、まあでもありがとうございます。いつもコメントいただいてて、前回紹介できなかったんですけどね、今回ありがとうございました。はい、まあそんなわけでオープニングトーク始まってしまって結構時間経っちゃったんですけども、続いてのコーナーに行っても大丈夫かな。はい、はい、じゃあいつものね、コーナー紹介いきましょう。この後いつものコーナー牛乳、その後牛久市観光協会情報、牛久市情報、明日の牛久のお天気、牛天をやった後に曜日別 MC コーナーが果たしてあやちゃんだけなのか、ななちゃんも戻ってくるのか、その後に、ゲストさんが今回はですね、はい、ジョリファムの、はい、ゆうこさんが登場してくださっていろいろとお話をお伺いしたいと思いますので、皆さんもぜひ楽しみにしていてください。ではですね、早速いつものコーナー始めたいと思いますが、その前に提供さんご紹介していきます。いつもありがとうございます。いきましょう。よっこらしょっこらしょ。はい、佐藤新聞穂様、高萩カントリークラブ様、筑波中央法律事務所様、株式会社染谷生活支援部様、旬の台所レンコン屋様、旬の台所シャンシャンタツ様、うまみどころ新月様、株式会社山陽ホーム様、南部コーヒー様の提供でお届けいたします。ということで続いてのコーナー参りましょう。はい、続いてのコーナー牛乳でございます。2015年9月の30日、ここ茨城牛久市ロコットニュースだけをお届けしていきたいと常日頃考えております。私牛久のニュースを読ましたら右に出るものはないチャンネルです。では早速参りましょう。はい、はい、行きましょうね。本日ねラインナップ結構さっぱりしています。お、さっぱりしているので了解です。気をつけていただきたいと思いますけども、こんな感じでございますね。気をつけていただきたい。気をつけていただきたい。じゃあお手柔らかにお願いしたいですね。そうですね、お手柔らかに、うんうん、白サビ、うん、白サビ病、うん、って何でしょう。で気になるニュースありましたので行きましょう。こちらですね、9月30日の常陽新聞さんからの記事ですね。県南小菊農から交流、白サビ病対策紹介もということで、ご紹介していきたいんですけれども、お写真をね見ながらなんとなくイメージしていただきたいと思います。まあ小菊、うん、ね、牛久の花といったら菊でございますが、小菊がですね、まあ今順調に栽培されているということでございますけれども、はい、こんなニュースです。県南地域の小菊生産者が一堂に会して交流する産地交流会が29日牛久龍ヶ崎市内で行われました。ここ数年白サビ病が多く発生し、生産者の悩みの種になっていることから、県営の、県園芸研究所が防除対策などを紹介したということでございます。茨城県の県南農林事務所が主催、土浦霞ヶ浦石岡龍ヶ崎牛久市などで小菊を生産する生産者と農協、そして市、県関係者など計50人が参加して、牛久市内の JA 龍ヶ崎州龍ヶ崎州出荷所や龍ヶ崎市内の、露地栽培の畑などを視察したということなんですって。少々難しいですね。少々難しいですけど、まあ、小菊をね、うん、作っている農家さんの、うん、その心配事であります白サビのね、なんか問題が悩みなので、まあ、どうしたらいいのかなみたいなお話を、まあ、いろんな方が集まってしたというそんなニュースでございました。葉っぱとかについちゃうんですかね、これ。どうなんですかね、どこに白サビ、カビじゃなくてサビ、白サビ、そう、白サビなんです。どんなやつなんだろう。ね、あれね、葉、これね書いてありました。お、こちらですね、葉に白色、そして褐色の斑点ができる白サビ状、白サビ病だって。てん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 ってやつ、ちょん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 みたいなやつ、が多くできちゃうみたいなんですって。でもねすごいんですよ、このね、茨城県南の小菊、お盆やお彼岸の需要で最盛期となる7月から9月期、東京都の卸売市場で取扱金額数量ともにシェア1位を占めていると。すごい、すごいですね、茨城県。まあ、そんなすごいんですけども、これは知らないですね。こうやってね、チャンネル TV さんで紹介されて、うん、知った。あ、
よかったです。牛久最強姉妹、こうやって徐々に徐々に牛久市のことを学んでいただきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、あとでじゃあナッピーにも LINE してください。確かに、え、カビとか言うと、そう、カビ知らない、ハハハー、確かに、そんな感じ、わかんない、うーんで終わってそうかもしれないですね。はい、まあでもなんかこうこうやってね、素晴らしい菊を作ってる、まあ茨城県南なんですけれども、でもやっぱり生産者の方がどんどん高齢化してっちゃったりとか、あと価格がどんどん低くなっちゃったりとか、異常気象なんかでちょっとその菊を生産する環境がね厳しくなっているということでございますので、今後ね、まあ、いろんな形で皆さんが栽培しやすい環境になってもらえるようにね、まあ、若い方もぜひコギくんの栽培ね、やりたいなと思ってもらいたいですね。楽しいっていうもんじゃないんでしょうね、そんな甘いもんじゃないだろうね、うん、こういうのは多分厳しい、確かにプロの何かがあるんだと思います。でもまあこうやって例えばナッピーとあやちゃんが、いや私コギくん作りますみたいなやったりとかすると、いい影響がこう多分みんなも、あ、じゃああやちゃんやるんだったら自分やろうかなみたいな、多分皆さん多分コギくんやりますよ。本当影響力あったね。いや、あります、あります。ちょっとそういったところも、はい、はい、なぜか牛久最強姉妹がコギクを作るみたいなコーナーもあってもいいのではないでしょうかね、はい、ね、まあ、その時は、はい、ぜひあのカントリー娘みたいになっていただきたい。あ、なります、よろしくお願いします、はい、じゃ畑買いましょう、チャンベ TV で。お、うん、やります。大きく出た、大きく出ました。ウキウキハッピーファームを、ね、はい、やっていきたいと思います。じゃあ続いていきましょうか、はい、コメント来てますね。はい、はい、コメント届いてます。はい、セッターさん、はいはい、800回なのにノイズが厳選で、うん、あれ、また出てますか。不思議で切り替えましょう、はい、不思議のワタコで切り替えます、うん、はい、次は、ね、あとね、コメント結構届いてるんで行きに行きます。はい、はよさん、はい、おばんでちゃんみよ、おばんでちゃんみよ、おかえりなさい、はい、おめー、ありがとうございます。目指して進撃だ、進撃だ、イエー、頑張ります。そしてね、進撃のちゃんみよ、はいはい、おかえりなさい。あやちゃん、ただいま。おかえりなさい。今日は久しぶりに家で見てるよ。チャンミヤ TV 800回おめでとうしく、はい、ありがとうございます。頑張ります、頑張ります、頑張ります。そしてね、あずきんどうさん、はい、おかえりなさい。800回おめでとう、おめでとうございます。お、ありがとうございます。お、あれ、コミーやちゃんと行き終わってぐらいご無沙汰なら、そのぐらいご無沙汰ですか。すいません、私あやと申します。よろしくお願いします。かよさん、白鳥病はひどいと剥がれてしまうんだよ。なんか勉強になります。セッターさんも、はいはい、菊野先生がこれ言ってたような、忘れてましたかね。そして中空さん、はい、おかえりなさい。あやちゃんに会えて幸せ、よかった。ありがとうございます。ありがとうございます、はい、うん、今届いてるコメント以上です。はい、皆さんもともとコメントお待ちしておりますのでよろしくお願いいたします。はい、じゃあ続いてのニュース、まだね、あの1個しか紹介してないのでちゃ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 と紹介していきましょうかね。そうですね、続いて、うん、30年ぶりに新ルパン三世、あ、いいですよ、こっち行きますよ、はい、30年ぶりに、まあ、新しくルパン三世がどうにかしちゃったんでしょうね。見ていきましょう、うん、これ秒刊サンデーです、すいません、かっこよすぎ。30年ぶりに新ルパン三世オープニングが公開ということで、なんかね、今回ですね、新しくなんか公開されたんですって、オープニング映像が、うん、なんか原画をいろいろとなんかどうにかこうにかしながら新しくなったそうなんですけど、ちょっと見ていきたいと思います。 YouTube で見れるようになっているんですけど、チャンミュー TV ではこのような形でね、ご紹介していきたいと思います。まあ、前回もちょっと、ルパン三世の話出てましたけれども、そうそうそう、まあ、あれはね、ナッピーがルパン三世がなんかよくわかんないキャラクターになるみたいな、めっちゃ説明してましたよね、うん、いやいや、こんな白くて、放送後まで話したけど結局わけがわからなかったんですけども、そうそう、まあ、それはまた後でなんか来た時になんかいろいろと言ってもらいたいと思うんですけど、 YouTube で新しくルパン三世のオープニングが公開されて、まあ、本当にすごい、かっこよかったので、いろんな方からですね好評だったという、まあそれだけなんですけれども、大したニュースではありません、はい、でもルパン三世を見てもどう考えても変なマントのね、変なのは出てこないですね、うん、なんとかって言ってたね、だから、あ、なんだろうね、ま、マントのなんとかっていう変な、うん、なんて言ってたか忘れちゃったけど、何言ってたんだろう、なんて言ってたんだっけな、なんとかなんとかみたいな、忘れました、まあ、多分ね、2週間前のことだし、そう、本人も忘れてた、まあ、そうか、ナッピーが戻ってきたら聞けたかなと思ったんですけどね、はい、まあまあすいません、ナッピーつながりのルパン三世さんのニュースでございました、はい、はい、じゃあ続いていきましょうかね、はい、うんうん、あ
ました牛くんの回。はい、じゃあいきます、はい。ちょっと固いニュースになりそうですけども参りましょう。9月30日常陽新聞さんからの記事のご紹介です。安保法案ね、安保法を撤回すべき、憲法9条牛くんの会が講演会をしましたということで、お写真がね、こちらも届いておりますので見ましょう。こちらですね、はい、講演されてる方のお写真でございますけども、いきます。安保法案が可決成立しまして1週間が経った26日、憲法9条牛久の会9周年記念講演会が牛久市で開かれて約160人が参加したということです。こちらですね、講師の先生、牛久市在住のね、東大名誉教授の方が牛久市に住んでるんですかね、すごいですね。はい、安保法は、憲法9条に違反し直ちに撤回すべきと東大の先生が、東大の名誉教授の先生が訴えたということでございます。まあ、もうちょっと詳しく見ていきましょうね、はい。初めにこちら宮地さんという方なんですって。宮地さんが9周年のこの日、異常な事態にぶつかりましたと19日の安保法法律を皮肉り、そして国会審議を振り返り、ほとんどの法律家は憲法違反とみなしていると批判したということです。その上で憲法9条を古い靴のように捨てていいのか、古靴のように捨てていいのかと、100年前の第一次世界大戦からの歴史的経緯を見る必要があるとして、各国が戦争になれば勝利なき破滅のみと教訓を得て、ワシントン海軍条約やパリ不戦条約が作られたと指摘した。安保法に反対する若者や母親らが、国会前で抗議運動を行ったことについて、より賢くより広く見ていかないとまた引きずられると、満州事変から太平洋戦争につながった例を挙げて、こちらの安保法の廃案を訴えたということでございます。すいません、大丈夫です。今日調子悪いんです、ね、風邪をこじらせてね、ちょっと難しすぎてちょっと咳が。そうですね、ちょっと難しいですけれども。実際わかります？でもなんかこの詳しいことはわからないけど、うん、でもこの法案が通ってしまったことによって、うん、日本の今までの歴史と違うことになってしまう、うん、だから戦争がすごく近くになってしまうんじゃないのかなっていうのがすごく不安だから、今まで日本って言ったらそのね、やっぱり被爆した国で、うん、やっぱ平和に対してすごくいろいろとね、周りの国からも日本っていうのはやっぱり平和に対してのね、こうなんだろうな、いろんな何かが、なんて言ったらいいんだろうな、平和に考える意識って他の国とやっぱり違うと思うんですよね。その本当に広島だったりとか長崎とかの原爆のドームとか見たりすると、本当になんかこう心苦しくなるというか、こんなことあっちゃいけないなって思うわけじゃないですか。でそれを私たちは歴史から学んでいるのにもかかわらず、こうやって新しい歴史でこう何かが変わってしまって、私たち若者が戦争に行ってしまうようになるとか、そういうことになってしまうのは本当に大丈夫なのっていうのはありますよね。どうですか？かっこいいです。なんか言って、なんかじゃ何も言えない、なんか間違ったこととかも言えないし、ちょっと無知すぎて、でもなんかこうなんだろうな、戦争はしてほしくないじゃん、うん、なんかこう自分がなんかね、こうね、自分がもし結婚しました、相手がなんかこう戦争始まっちゃったから戦地に行かなきゃいけないですみたいに、昔の映画とかだったらそういうのがあるじゃない、それって映画の中の話で、あ、昔はこういうものだったんだなと思いながら見るじゃない。でもそれが実際に自分に訪れますってなったりしたら、どう、どうすんだ、なんか多分今まで平和すぎて、平和のところで平和ボケしてるみたいなのもあるから、そういうこと考えられなくてこうなっちゃってるのかな。でもね、そうだよね、もうちょっと平和に対しての危機感みたいなのがあったら、今こうやって憲法9条こういう風にみんな考えてますとか、こう安保法がこう可決したことによってこういう風に世の中はこうなりますっていうことに、もうちょっとみんな真剣に考えてるかもしれないよね。いろんなデモもあったりとかするのにも、こういうふうに思いますってもっとしっかりした意見が言えるかもしれないよね。だからなんかちょっと難しいなと思うけど、でも身近な問題っちゃ身近な問題だし、ね、でもまあちゃんと喋れる人がいて牛久に住んでるってなったら、この宮地東大名誉教授にはチャンミュー TV 出てもらいたいね。宮地もうあだ名が、宮地に呼び名が決まった。ちょっと呼んで
分かりやすく、そうですね、うん、まだ分かり、なんかこう分かりやすく説明ニュースとかでしてるんだろうけど、まだちょっとね、うんうん、分からない、本当のところはどうなんだろうかなって、うん、でもね、あんまりだっていろいろ聞いて、うん、自分で自分なりで記録して、はい、うんうん、意見持ってるんですが、いいことかな、うん、そう、だから意見を持ってほしいですね、こう、みんな、うん、そうだから、分からないから、あ、学んでいきたいっていうのも一つの意見だし、どうでもいいわっていうのももしかしたら一つの意見かもしれないし、でも反対ですとか賛成ですとかいろんな意見があるけど、なんかこう、うん、でもやっぱり思うのは無関心になってしまうのが一番良くないんじゃないのかなって思うから、どうでもいいわっていうのはやっぱりこうないであってほしいかなってなんとなく思うよね。ね、前の、まあ、選挙のことも投票行く行かないもそうだし、無関心というか自分のこう意見はきちんと ね出していきたいですね。まあ、すごい心に染みる。私プライベートでもあんまり自分の意見を言わなかった時もあったから。本当？言わない？なんか言えない子だったんです。でも多分、うん、あやちゃんはめっちゃ気使うんだよね。ああ嘘。見られてる。そうだから多分ね、すごい心の優しい女性なんだなっていうのを、ちょっと恥ずかしい。いやいや、意見を持つと言うは違うから。そうそっかそっか、そうだから人の気持ちを考えて、こうこうなんだろうなって思って思いやってあげる気持ちも持っている。だから多分結婚するんだったらこういう女性がいいなって私は思いながら。本当に、うん、だって絶対に旦那様立てそうじゃん。立てます立てます。そうだから私が男だって多分なんか多分ちょっと古風なとこあるかも。ちょっと散歩下がってみたいなでしょを目指したいけども、実際そうはいかないかな。いや結構できるタイプじゃないでしょうかね。はい、と話しそれ若い人は今いろいろ、まあそういったところも今後ですね、私は勉強していきたいと思いますね。私も、はい、はい、じゃあ以上牛久のニュース、あ、はい、お届けしましたけれども、はい、画面戻しましょうね。はいはい、コメントを届いてます。はいはいはい、ちょっとね、タコちゃん、うん、1000回目指して頑張れ。はい、あと200回。そしてね、ドイナカさん、はい、おかえりなさい。こんばんは。お、あ、今日は見られない。おめでとうございます。はい、ありがとうございます。おかえりなさい、ありがとうございます。はい、大丈夫ですか。お祝いのコメントいっぱい届いています。ありがとうございます。はい、でも皆さん、あの牛乳への、ね、意見でも何でも OK なのでね、そういったところもぜひコメントよろしくお願いします。はい、ということで以上牛久のニュースお届けいたしました。続いては牛久市観光協会情報でございます。これはもうやめた方がいい。じゃあちょっと一回ここで、音声ノイズがねあるということなので、一旦切ってからもう一回ですね再開したいと思います。始まりました。すいません、あの回線切れてしまいましたけども、そんな中でじゃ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 ん、来たよ。ラッピー登場しました。おかえりなさい。おかえり、よかったですよかったです。いや、遅れました遅れました遅れました。おかえりなさい、よかった間に合って。じゃあ、おかえり、ただいまだよ。大丈夫です、今日ね、はい、お届けしてきます。ちょっと休憩していいかな。ちょっと休憩。じゃあその間に、あの牛串のね、いろんな情報をお届けしたいと思いますね。はい、行きましょう。まず一つ目です。はい、牛久市観光協会情報です。英語で遊ぼうで牛久市内の親子が牛久大仏へ、というそんな記事をご紹介していきたいと思います。英語で遊ぼうは、あいちゃんも知ってるかな。幼い、幼い、そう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 、ね、今はね、Eテレって言うんですけどね、3チャンネルじゃなくてね、 NHK のEテレで、キッズ番組英語で遊ぼうというのが放送されています。牛久市内の親子がなんと牛久大仏へ行くで、ね、外国人をエスコートするというそんな会が、うん、実際に9月28日に放送されたんですけども、うん、10月の12日にも放送されます。そして10月の19日の月曜日にも放送されてると、再放送がされるということなので、皆さんぜひチェックしていただきたいと思います。3ちゃんですね。3ちゃんです、そうです。はい、じゃ続いていきましょう。牛久ごった市開催というニュースでございますね。牛久のごった市というのは聞いたことあるかしら。あります。はい、よかった。牛久のごった市というのは年に5回、2月、4月、6月、10月、12月の第2日曜日の午前10時から午後3時まで開かれている、そんなね、あのすごい大きなフリーマーケットでございます。はい、毎回毎回フリマやりたいんですよ。おで調べたんですけど、うんうん、あのあれ予約しなきゃダメなんですよね。あ、そう、最初に事前にね、あの、うん、受付があるので、それに間に合えばできるんですけどもね、うん、ぜひ皆さんにも、まあ、興味持っていただいた方がいたらぜひ応募してください。で、まあ、80前後のお店が毎回毎回出てるんですけれども、牛久市障害学習センターの駐車場に、並んで、もう本当に盛大に行われてますので、皆さんもぜひですね、足をお運びいただきたいと思います。今回は10月の12日、そう12日祝日ですね、月曜日に
開催されますので、ちょっといつもね日曜日なんですけど、今回は、月曜日なので、そちらちょっとお間違いなく。でこの日はですね、うじしくってカードの抽選の大抽選会とかもあるので盛大に行われますので、皆さんぜひよろしくお願いいたします。はい、そして最後いきましょう。キャンティークラシコですね、牛久の友好都市グレーベインキャンティー市の名産のワインのキャンティークラシコ、牛久市内で飲んだり買えたりできますので、皆さんぜひお買い求めいただきたいと思います。買えるお店です。そろそろ覚えてくるでしょ。池の部さん、天満屋酒店さん、玉の酒店さん、南部コーヒーさん、こちら4店舗すべてで、キャンティークラシコ取り扱ってるんですけども、種類がね若干違いますので、お店に問い合わせの上、お好きなキャンティークラシコお買い求めいただきたいと思います。続いてです、キャンティークラシコ飲めるお店です。ヤヒシさん、居心地屋さん、杉浦さん、松木さん、ジンさん、新月さん、フェリスタスさん、春菜さん、インクさん、山水角さん、楽さん、カサレスさん、誠屋さん、我が家さんということで、こちらね、やっぱすごい、ありがとうございます。こう毎回すごいですよね、サササササって本当？うん、ありがとうございます。そうやって褒めていただいてね、散歩されてありがとうございます。すいません。はい、私男の人になった気分。はいはい。もうちょっと前で。はい、コメント届いてます。はいはい。どいたかさん、あやねも優しすぎるよね。本当？優しい。あやねセッターさん。さてこの隙に奈々ちゃんが。イエーイ。なあ、そう、着いたよ、やってきました。ギリギリね、お願いします。よかったです、ね、あ、お待たせいたしました。満足さん、はい、ナッピー間に合ってよかったですね。イエーイ、すいません、ごめんなさい、遅れました。大丈夫でございます。あれ、ナッピーいるじゃん。いきなり現れました。満足さんがね、間に合った模様、一安心。ちなみに奈々ちゃんのメガネはどゆりかな。違うんですよ、これあのね、あのすっぺんなんですよ。仕事中、あのすっぴんなので。すっぴん隠し。そうです。すいません。仕事中にそのメガネしてんの？あ、してないです。一応なんかみんな見るのかなと思って。で、メガネかけてるからメガネしてて。あ、でもいつもあのお出かけするとき、すっぴんときはこの感じです。でもね、ナッピーね、すっぴんとは思えないほどの美しさですよ。おーい、なんこれ、画面越しに見ようキュー太郎。泣いてた。怖い怖い怖い。ちゃんと仕事しろお前は。じゃあ次行きましょうね。すごい泣いてた。失礼いたしました。はい、じゃあ次牛久市情報に参りましょうかしら。はい、行きましょうね。はい、10月からマイナンバー通知されます。もう10月も明日から10月ですからね、マイナンバー通知されます。皆さんに12桁の番号が届きますので、はい、そちらぜひチェックしていただきたいと思います。まあ、これからいろいろとね、あの処理もありますので、あの詳しいことは総合窓口課さんにお問い合わせください。よろしくお願いいたします。じゃあ続いていきましょうね。続いて2つ目です。こちら、はい、秋の全国交通安全運動でございます。皆さん交通安全は取り組んでるかしら。来た、そろそろだ。もうね、もうそろそろ終わるんです。今日までですね。あれ、そうなんだ。そう、よかったじゃないの。そうそうそう。いつもやりました。ごめんなさい。びっくりしちゃった。できますよ。はい。9月の21日から9月の30日まで秋の交通安全運動がありました。スローガン、日暮れ時キラリと光る反射材ということで、まあ、特に注意してもらいたいこと3つありました。もちろんあやちゃん、ななちゃんね、特に注意してたと思うんですけれども、もう一回確認しますよ、はい、夕暮れ時と夜間の歩行中、そして自転車乗用中の交通事故を防止しよう。そして全ての座席のシートベルト、そしてチャイルドシートを正しく着用しよう。そして3つ目が飲酒運転を根絶しようということでね、はい、皆さん OK、 クリア、はい、クリアしてましたね。だから一時停止がちょっとよくわからないんですよね。見過ごしてしまうというか、よくわからない。ラッピー、一時停止は書いてあるから、一時止まれもそうだし、標識でも、それがすってなんか視界が狭いんですよ。いや、あやちゃんどうにかして、わかんないんですよ、妹どうにかして。いや、ほんとすいません。でもなんかちょっとなんかこう、そこにいたかっていうところでムーンってなるから、あやちゃんなんかいやいやいや。確かにね、それはあるよ。いや、それはわかるよ。あるよね。あれ、だからちょっとバクバクしちゃう。たまにね、こう、あー、やっちゃったと思って、いや、見てないですとかね。いや、一番立ち悪くない。あれあれでも結局、いや、見てましたよね。うん、ペンってなるんですけどね。あれ、ナビを見ててもダメなんですよね。ダメなの。うん、そう。そう、それやられた。このスマホ、あの、この、なんだろう、こう、立てるやつ。うん。あれにちゃんと置いてればいいんだよ。うん、そう。でも、こうやって見てちゃダメなの。そう。それで怒られた。もうだってナビじゃんと思ったら、あ、そう、ナビだって分からない道、私やった。でも今片言です、片言です。ちょ、疲労感が今ちょっとでもダメなんから、ちゃんとこう設置して、そう、
聞いたよね。皆さん気をつけましょうね。ね、まさかね、私たち誰も捕まったことないですけどね。はい、よろしくお願いします。はい、最後いきます。最後です。こちら、どっこいしょ。あれ、購買かな？購買の情報でございますね。はい、購買情報のご案内でございます。これさらりとご紹介するのでね、参りましょう。牛久市では市税滞納者さんから差しを滞納者さんえあれ2週間はい、いきますよ。牛久市でははい、参りましょう。牛久市では市税滞納者さんから滞納者で言えばいいんだよね。滞納者から差し押さえた財産の購買を実施します。購買開始の日時は、10月22日の木曜日午後1時から受付開始なので、詳しくはですね、牛久市のホームページ書いてありますのでチェックしていただきたいと思います。よろしくお願いいたしますと、はい、いうことでした。まあ、購買とかちょっと私も今一つまだわからないのでねそうなっちゃう、ごめんなさい。姉妹2人ともね、今日ね、そう、こっち席どこどこと相変わらず大丈夫です。はい、なので皆さん購買ねありますので、ぜひ何かありましたらよろしくお願いしますよろしくお願いしますなのかな。じゃあ続いていきましょうかね。はい、はい、続いては牛久の明日のお天気参ります。視点です。みなさん、おかえりなさい。はい、ゆうたろうです。はいはい、ごめん、コメント一件届いてるんでお伝えします。はいはい、とりなかさん、アホのマッサージしとる笑い。誰が？アホ？誰か顎マッサージしてたんでしょうね。誰がしてたんだろうね。顎のマッサージ？いや顎ってどうマッサージしてるの？こう？どうやってたんですかね。誰が急に来たからね、ナピーのような気もするんですが、これでさ、誰がマッサージしてたか教えてください。あやかな、どのだったら無意識だな、多分無意識鳴らしてたんでしょ、これ。え、ボキボキとはやらないよ。本当？ボキボキやってたら怖いよ。はい、はいはい、ではね、明日10月1日のお天気お伝えしますね。はいはい、明日午後3時まで晴れ。晴れ。お、やった。その後ね、夕方まで曇って夜弱い雨になります。はい、雨降ります。そう、そしてね、最高気温が25度、最高気温が13度。え？最高が25度、最低が13度。はい、今逆でしたね。そうですね。はい、でね、明日から10月なんで衣替え期間に入るんで、もうね、ちょっとね、昼暑いけど、朝出勤時間帯とかは最低気温13度台なんで、突然寒いね。冬服にしといた方が明日はいいかもしれません。はい、まあ、秋でいいよ、冬じゃなくて。ではね、そんな感じでウキウキハッピーに過ごしてください。はい、はいはいはい、ありがとうございました。はい、ということで以上ですね、牛久のニュースもろもろご紹介いたしました。あら、残りあと3分しかないでございます。じゃあ2人に本当ね、心理テストやろうと思ったんだけど、今日はねやらなくていいかな。はい、祝800回を記念しまして。あ、800回やった。はい、ありがとうございます。遅れてきた。遅れます。ありがとうございます。そうなんですよ。でね、この800回でサプライズで、あやちゃんとななちゃんからサプライズの発表があると覚えてる、お伺いしてるんですけれども、すいません、何って言ってます。どんどんあったね、ありましたよね。時差ボケですね。今日ちょっと待って、ちょっと疲れてるからね。じゃあちょっと、あの、あやちゃん、奈々ちゃん、ちょっとじゃあナピもちょっとカメラに寄って。そうか、はい、はい、じゃあ発表をお願いします。ドゥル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 、何月何日とか。ドゥルドゥルが鳴ります。11月の8日ですね。わー、すげえ緊張する。汗がすごいわ。はい、え、なんか鳴るんですか。あ、音がね、なるはずでございますよ。ちょっと待ってになってしまいますね。なんて言えばいいんだろう。まあ、お任せします。はい、はい、ですね、11月の8日に、日曜日、はい、牛久で行われる、はい、どんどん祭り、はい、どんどん祭りにて、なんと、あのですね、私たち姉妹がですね、
歌歌うの歌っちゃうよ歌っちゃいますイエーイありがとうございます、どういうくくりで、ね、こう参加、まだ全然何を歌うとかも決まってないんですけど、イバライバーさんだったりとか、うん、ののきさんだったりとか、うん、いろいろな方々が出る中、うん、この牛久市民のこの姉妹が牛久最強姉妹ですからね、最強姉妹ということでどうしたどうした言わせていただきました。なんでだって言ってたじゃん、牛久最強姉妹だとお伺いしてますので、はい、なるほど、そうな、はい、どうしよう、歌うことになりました、やったー、何を歌うかちょっとまだ決まってないんですけれども、そう、知らない方もいるんですけど、私たち元土浦 のご当地アイドルやってて、そこで歌を歌わせていただいてたので、ねえ、ちょっとどうしよう、もし皆さん来てくれると嬉しいです。11月の8日、本当に、はい、来てくれます、本当ですか、まだ本当に何をやるかわからないので、こう詳しいことがお伝えできないんですけど、まあ、チャンミュー TV を見れば詳しいことがわかると、あ、そうですね、いうことでしょうね、はいはい、今からね、だからいろいろ練ってやっていかないとですよね。何を歌ったらいいんでしょう、何か歌ってもらいたいものとかありますか。あったら皆さんコメントよろしくお願いします。はい、ということで重大発表、はい、じゃあ、ななちゃんからでございました、うん。ありがとうございました。楽しみですね。まあでも今後ね、牛久最強姉妹ということで、あいちゃん、ななちゃんには、いろんな場面に出ていただきたいと思ってますので、10月にも、そうなんですよ。あ、そうだ。牛久でですね、シャトー神谷でワイン祭りというのがあります。そのワイン祭りで、司会のね、お手伝いをしていただきたいと思いますので、はい、皆さんぜひ、ワイン祭りの方もですね、はいはい、シャトー神谷でありますので、うん、素敵な、司会姿を見ていただきたいと思います。よろしくお願いします。緊張する、ね、はい、ということで、はい、以上予備別 MC コーナーでございました。はい、コメント来てます。はい、コメント届いてます。うん、森中さん、はいはい、くしゃみかわいいぞ、イエーイ今日もしましたよ、はい、いつもしてます、すいません、コメント、ね、以上です。はい、ありがとうございました。じゃあ続いてはですね、ゲストコーナーさん、ゲストコーナーさん、ゲストさんをお迎えしてのゲストコーナーになりますので、はいはい、ゲストさんの出演まで今しばらくお待ちください。では CM です、どうぞ。自己紹介をこちらのカメラに向かってしていただいてるんですけど、はい、なんか五が指してるんですよね。なんかテカっちゃってますね。いや、はい、大丈夫です。これで大丈夫かな、はい。はい。じゃあ自己紹介をこちらのカメラに向かってお願いします。はい、ジョリファムの、江口優子と申します。よろしくお願いいたします。ということで、江口優子さんが登場してくださってますけれども、はい、ね、あやちゃん、ななちゃん、江口さんとか。やっぱりね、壁感じちゃうでしょ、うん、なんか聞きた話いっぱいあるけど、うん、はい、まずは聞けないよね。そうですね、なので日記年号をですね、教えていただいてもいいですか。ちょっと恥ずかしいんですけども、うんうん、ユーコリンで、ユーコリン、かわいい、ユーコリン、距離が、はい、かわいい、なので、ジョリファムのユーコリンにいろいろとお話をお伺いしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。いろいろ聞きたいことがね、あると思うんですけども、チャンミュー TV は初めに聞かなきゃいけないことがね、なぜかお決まりでありますので、はい、聞きたいと思うんですけども、ユーコリンは血液型は何型ですか。 A 型です。
いやもうね A 型以外ない感じが典型的な日本人みたいそうですよね、うん、A 型ですよね今日のこう装いも髪型の日っていうところもやっぱ A 型を感じます私にはあれなんかナナのとって違ったそうねいやナッピーは A 型っぽくないからねっぽくない、うん、A 型の A 型っぽいからねあれそうよく A 型っぽいです日本人の大半 A 型なんであそうですね、うん、はいあれおかしいなこれではあの私 B 型なので、はい、ちょっとねちょっと一生懸命頑張ってしてたよくわかりますよくわかりますO の方で A 型ですので、はいはい、A 型ね全然違うでしょ、うん、ちょっと違うけどでも大丈夫です、はい、楽しくお届けしていきます、はい、そんな、まあ、ゆうこりん、はい、まあ、普段はねこうジョリファムさんこの予想もそうですけども普段はね素敵なサロンを経営されてるんですけれども、まあ、やっぱり美容にすごい興味があるのかなと思うんですが、うん、ご趣味を聞きたいです、お菓子作りあへお料理しお好きなだけ、うん、作って好きなだけ食べる全然好きなだけ食べてる気配ないですよ、うん、食べてます外行くと、うん、大盛り、うん、当たり前嘘大体デザート付き好きなだけ食べる一食とかじゃないですかじゃないですよねえどういうように維持してるんですか、うん、あとは、うんまあ、仕事も体力勝負なので、うんうん、もう今年の春からちょっとダイエット日記を Facebook の方でもアップしてるんですけども、うんうん、ちょっと運動量を増やしました運動かやっぱ、うん、運動ですあとは好きなように食べてます、うん、動いて食べてる今5キロぐらい減りました、4月から4月からいいなでもやっぱりこう努力しないといけないんだ基本的に朝、うん片道10分、はい、で帰り10分、うん、歩くだけあの子供の学校の登校班とちょっと途中までついてって帰ってくるみたいな、うん、それだけです基本歩くだけ歩くだけ競歩がいいんですか、ゆっくりでもいいですか普通にダラダラ登校班にくっついてってるんで、うん、でもこのねプラスあと、うん、最近ではちょっとヨガはい、月1なんで大して変わんないですいやでもやっぱりそうやってね、うん、いろいろと気にされてる、まあ、お仕事柄もそうでしょうけども、うんまあ、お仕事については後ほどちょっとお伺いしたいと思いますけど、うん、お菓子作り、うん、あはいコメント届いてますってはい、はい、コメント届いてますはいはい、うんうん、はよさん何が気になりますねジョリコムの江口さんご出演江口さんお久しぶりですはいかよさんお久しぶりですお久しぶりですありがとうございますコメントお待ちしておりますはいコメント大丈夫ですかはい、じゃあ続いていろいろと質問していきたいんですけど牛久のおすすめスポット聞いてます私牛久に来てまだ8年なので、うんうんうんまあ、どちらかというと新人なんですけども、はい牛久 の, あのカントリーラインから、はい6号の方に抜ける、うん、カントリーラインずっとまっすぐ行くと6号にこう行くこういうところがありますね そこでちょうど牛久沼があって、はい、そこの夕日の時それも大好きなスポットなんです超綺麗なそう虫久沼があって夕日がこう沈んであのすごいビューみたいな ね富士山見える時なんですあれそこまで見えてないわかんない富士山見えない運転中なのでもうドキドキしながら運転後ろがいつプップってされるのかなっていうのを気にしながらでもちょっと見たいなっていう富士山見えるんだあそこあれそのえ同じあれかなんかこう車でブーンと走ってカントリーラインで六国に行くあの龍ヶ崎大橋みたいなちょっと分かれてるんです中大橋の方と、ね、あの讃岐の方で、うん、目の前が本当牛久沼のとこですよね、うんうん、あそこ見えます、うん、あじゃあ遠くまで見える遠くまで見えるそうですね、うんうん、はいはい、はい、光が気になるんですね、はいはいミチルジョンコさんはいジェコさんこんばんはおかえりなさいみちるさんですねみちるさん、はい、ジョンコさんありがとうございます初コメントじゃないですかありがとうございます、はい、じゃあようやく、まあ、もともとねお話上手な方なので全然緊張されてなかったかなと思うんですけれども本題にいきたいと思います、はい、まあねこうヨコリンはジョリーファムという、はいまあ、お店サロンを経営してるということなんですけど、はい、ジョリーファムこれ一体どういうこの前の由来の気になりますね、うん、ジョリファムはフランス語なんです、うん、で私フランス語喋れないんですけど、うんフランスには、はいベルファムとジョリファムっていうのがありまして、うん、そのベルファムっていうのは生まれながらの美人、うん、ベルファム、うん、エベラのパリジェンヌの素敵な、ね、美人です、うんうん、で
ジョリサムっていうのは、うん、まあ生まれつきはそこそこ普通なんですけども、うん、あの肯定的にやっぱりセンスを磨いて、うん、自分で磨きをかけてた美人、うんうん、これも誰でも目指せるところなんです。なるほどね、はい、でこれは、うん、あの私一番最初にシュウエムラっていう、うん、あのブランドで皆さんご存知ですよね、はい、シュウエムラさんですよ、はい、メイクとかとクレンジングオイル、はい、でまあ、あの、うん、結構知ってる方多いと思うんですけど、うん、でもシュウエムラで最初に勉強しまして、うんうんうん、そのシュウエムラ氏が言ってた言葉、うん、よく言ってた言葉から、あの言われてたんですか。いただきたいと思っていろいろいくつかすごい名言を残された方だったんですけれども、はいはい、その中からジョリファムの言葉を勝手に頂戴しました。いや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 、ジョリファムこれからどんどん皆さん素敵になれますよみたいな、ね、私も自分自身もやっぱり目標にしてますし、うん、もっと多くの、ね、うん、牛久の方、県南の方に、うん、あのジョリファムになっていただきたいなっていう思いで頑張りましょうよ、うん、ねえ、ちょっとね、女子力がないからどうしよう、うん、でも女子力ないってこれ嘘ですよね。いや私本当にこれベルファム派ベルファム、ええ、ベルファムでしょうね。本当に引きこもりなんで引きこもり、いや化粧してないでこのいやですよ。あのファンではしますよ。ファンではしますよ。ファンではしますよ。ね、まあね。でもそうなんですよ。世の中には素敵な人がいますけど、ジョリーファン。うん、でも素敵な言葉ですね。はい、なんで私もちょっとなかなかとつきにくい言葉ではあるんですけれども、うん、まあ、そういったあの概念をまず浸透させていけたらなというのが一番ですね。いいですね。元気出ます、ジョリーファン。私も頑張れます。よろしくお願いします。はい、あ、コメントが。はいはい。はい、コメント届いてます。はいはい。みちるさん、うんうん、ひゅうこさんのフェイシャルマッサージはとても気持ちいいんですよ。ありがとうございます。だ、ね、今のね、このユーコリンのこのね、近くに寄るとこの素敵な香りがするんですよ。なんか一緒にですよ。いやいやいや、なんかね、女の人の匂いがするすごくこう伝わらないと思うんですけど、今日もあの、うん、昼間仕事してるので、うん、でもアロマの香りは染み付いてるんですよ、うん、洗っても素敵、みんなそういうのすごい素敵、でもすごい癒される匂い、うん、匂いじゃない、香りがします。でも自分自身汗もダーッとかいてます。そうえ、じゃあちょっと、まあ、普段どんな、まあ、お仕事されてるのかなっていう、はい、こうちょっとこんな感じのことしてますよっていうのは、基本的にオールハンドなので、うん、手だけです。あ、機械みたいなの使わない、使いません。あ、一台も置いてません。ホットハンドですね。じゃあ、なので、うん、あのシュウエムラの時の考え方もそうなんですけども、はい、手がやっぱり一番いいということで、うん、手に勝る機器はないという、手に勝る機器はない、またいい言葉を言ってますね、はい、それをずっと続けて、うんうんうん、まあ、もちろん前のシュウエムラのサロンでも多少機械とかもあったんですけども、やっぱりそれを一番にして今も完全に、スチーマーすらないという。でもユーコリン、うん、じゃ手合わせてもいいですか。そう、なんか私の手よりも小さいと思って、結構手がね、可愛らしい手してますね。ちっちゃいのと薄っぺらいんです、すごく、うんうん、なのでたまにイベントとかでハンドマッサージとかさせていただいてるんですけど、うんうん、すっごく技術者向きの手してる人がいるって思う方いるんですよね。羨ましくてしょうがないです。いやでもなんか小さいんです、小さいです。でもなんか体大きいんで、うん、大きく見られるんですけど、うん、ちっちゃいんです、うん、でもなんかね、うん、なんかパワーのあるなんか感じますよ、何かがちょっと素敵な、すごいしっとりしてる、うん、ちょっと汗もかいてます。油汗かいて、でもじゃあアロマの香りの中で実際に、ね、はい、あのボディからフェイシャル、うん、基本的に脱毛以外全部やってます。脱毛以外すべてやられてるということで、まあ、どれぐらいの時間でなんか全身とかってできちゃうんですか。基本的に、はい、あのフルのお手入れがフェイシャル90分、うん、ボディ90分にはなるんですけれども、うんうんうん、私の方では一番、うん、まあ、一押しのメニューといいますか、一押しは、はい、あの90分の中で、うん、あのスペシャルトリートメントという時間枠だけ、うん、あのご予約いただいて、うん、あとも完全にオーダーメイドでフェイシャルっぽい組み合わせたりですとか、まあ、いろいろ、うん、はい、あの組み立てをもうその日の状態で作り上げていく、うんうん、なかなかそう言ったもんね、こう、あ、これはじゃあ今日これやった方がいいなみたいなのを、その瞬時に、そうですね、あの最初にお話ちょっと伺いながら、あとまず実際にもうここがちょっと疲れてるとかいうところから入っていっても、うん、そこ
こ以外のとこも多分連動してちょっとこう張ってるなとかそういうとこもあるとまた途中であの組み立てし直しながら、え、そんなもうその一人一人に合ったスペシャルな施術をされるって、え、ちなみにそのおすすめコースってズバリどれぐらいの値段で、気になる、いいですか、90分1万2000円90分1万2000円、まあ、お値段的には、まあ、一応安い、うん、一応全部あの90分ですもんね、お宿価格にしてるのでだって、はい、今まで、ね、すごい素敵なだって週上村さんの後あの、マンダリン東京の、うん、はい、でやってらっしゃって、はい、一流のその技術を牛久の方でやるようになっての価格帯はだいぶ、はい、そうですね、はい、変わって、いやでもやっぱりこうきっかけ気になりません、どうしてこういろいろ、まあ、そのエステに入ったのかもそうだし、はい、牛久に戻ったのもすごい気になりますけど、エステに入ったのは、はい、大学の時に、うん、まあ、普通に一般の就職活動、うん、一般企業入ろうと思って、うん、で、体育系の学校だったんですけど、うん、あの教員になるつもりはもうさらさらなく、うん、でも普通に一般企業で就職って考えて会社説明会とかいろいろ受けてたんですね。で、私の頃って、ちょうど平成11年入社なので結構あの、まだ氷河期が続いてる頃で、まあ、とにかくどっか内定もらわないとっていう感じもあって、もう結構片っ端から受けてて、いろんなところ、はい、そこで、友達で一つ学年上の子が化粧品会社入ったんですよ、理系の子だったんですけど、で彼女が化粧品業界面白いよっていうので化粧品会社、まあ、片っ端から受けてたんです。元々でもその学生時代からお化粧にすごい興味があったりとか、あのもう体育会系だったんで、うん、もうジャージであの、ね、あのスクセンターのあたりで自転車で乗り回してるみたいな感じですね。じゃあジャスコのジャージで行っちゃうみたいなね。やっぱり全然そんな使わないです。そんな感じの学生時代過ごして、じゃあガラリと変わって、うん、もう一般就職でっていうので、たまたま、うん、本当にたまたま周上村の会社説明会に行ったら、うん、本当にその時に、うん、めったに来ない周上村氏本人が来たんですよ、うんうんうん、でこれからはエステの時代だっていう話をもう延々とされて、もうそれでやるって、でもやりたいって言ったところに、で、まあ、一応それでエステの方で、うん、あの受験してたんですね、うん、たらエステのトップの大先生からは、ちょっと体育会系の雰囲気がと今体育会系全然ないですよ、そうですか、で、まあ、そこでは NG 出されたんですけれども、会社の方としてはあの事務職で良ければということで泣いていただきまして、普通に OL 生活を2年ほどして、そこからまあ社内でちょうどあの移動の希望が出せたのでエステの方に移らせてもらいました。で、まあ、その後、はい、マンダリンさん行って、そうですね、シュウエ村である程度やった後に、うん、ちょうどマンダリンがオープンする時に、うん、あのまあ、行かないみたいな感じで声かけてもらったのをきっかけに、うん、オープニングスタッフで入って、うん、っていう感じですね、はい、でもそれで牛久の方でサロンをオープンっていう風に決めたきっかけって何だったの？それは、うん、あのマンダリン入社した後に、うん、まあ、結婚して牛久に、うん、あの今もシングルなんですけども、うん、当時の旦那が、うん、あ、まあ、牛久駅の最寄りということで、うん、でじゃあ牛久にっていうので、うん、牛久に来て、なるほど、はあ、で、うん、まあ、うん、もう3人目妊娠中に、うん、もうさすがに序盤戦の通勤が辛くなって、うん、もう無理と思ってホテル辞めたんですけど、辞めたはいいんですけど、うん、この辺で勤めたいサロンがないと、うん、じゃあやっちゃおうかって発想がすごい。だってそれまでにこう、うん、ね、すごいいいとこで感じてて、だからやばい、でもそして今ジョリファムさんを、まあ、本当に自宅の一室っていう形なんですけど、うん、まあ、技術は、うん、できる限りのことでやってます。行ってみたい、ね、ぜひ。本当にね、あの先ほどみちるさんもおっしゃってましたけど、なんか私も行かないとと思って。前からね。そうそう、お誘いしてるんで、ね、はい、お忙しいんだって。行きましょう。行きたいです。女子力アップのために、ジョリファムのために外出ないと行きたいと思いますので、はい。でちょっとお時間がだいぶ短くなってしまったので、はい、ちょっとですね、じゃあ今後の目標聞きたいな。今後、まあ、いろんな活動をして今牛久でサロン開業されて、はい、今に至りますけれども、
今後出していきたい。やっぱりもっともっとあの、うん、エステに対するやっぱりあの、うん、考え方が、うん、やっぱりちょっと東京との温度差が美容にかけるお金ってやっぱ全然違うんですかね、牛久と、かける値段も、はい、まあ、多少はあるとは思うんですけども、はい、そのサロン、エステサロン、はい、美容室とかネイルサロン、あとアイラッシュですね、うん、その辺は皆さん大体変わんないと思うんですけど、うん、エステサロンに対してやっぱり大手さんの、はい、こうちょっといったら高額なコースを組まされちゃう、はい、化粧品をキープしないといけない、はい、なんか言ったら返してもらえないとか、うん、なんか興味はあるんだけど怖いところ、怖いっていうのがすごく感じるんですね、うん、で始めてから、うん、なのでその怖いところじゃない、エステは怖くない、うん、やっぱりあの、うん、気持ちよさですね、うんうんうん、心地よさをやっぱり体験していただいて、うん、もちろん肌のケアもそうなんですけども、うん、やっぱりその気持ちいい体験っていうのはやっぱりこう気持ちの持ちよう、心もやっぱり変えてってくれるので、うん、それが自分自身を またこう前向きに変えてくれたりとか、うん、自分の周りにいる家族とか友達とか周りにもどんどんいい影響を与えてってくれる、うん、あの、その外の外見だけではなくて内面にまで働きかけられるものだと思ってるんですね。なのでやっぱりその怖くないところ、それが一番ですね。でもそういうイメージあったりとか、やっぱりいや実際にあるところもありました、ね、経験しましたもん、怖い思いを実際にしたので、うん、正直エステが嫌いだったんですよ、うん、でも今のお話を聞いて、うん、あちょっと行きたいと思って、うん、でもやっぱそういった方がねいると、やっぱりみんなの意識も変わっていくので、うん、ゆうこりんにはそういったところで、ね、どんどん発信していただいたりとか、うん、でみんなにもそうやって、あ素敵になるっていいことだなみたいなね、うん、こう何にも気持ちが豊かになるんだなみたいなのを感じてもらいたいですよね。どうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。今後もでもいろんな、ね、イベントが開催されるんですよね、はい、ちょっと今テロップがまだ出てこないんですけども、はい、10月の21日水曜日、はい、はい、ハンドマッサージ講座、ハンドマッサージ講座つくばの方でやります、はい、こちら予約制になりますので、うん、予約など私もフェイスブックの方ジョリファムのページから、はい、探していただければと思います、はい、あと11月の11日にも、はい、イベントに参加、こちらも、はい、ビバ癒しの1日で、うん、こちらの、イベント自体12回目を迎えるんですが、はい、今回、その日がファイナルになって1回あの終了となるそうなので、はい、私も前回の11回目に初めて参加させてもらってるので、うん、ちょっと大きいイベントだったんですけれども、最終回ちょっと頑張ってあの素敵な会場でされるということなので、はい、あのぜひ遊びにいらしていただければと思います。私の方でも、破格で、はい、フェイシャルの体験ですとか、はい、ハンドマッサージさせていただきたいと思います、はいはい、楽しみにしていてください。アデンブリスつくばですよね、はい、でやられますので、はい、ぜひ皆さんお越しください、はい、ということでございました、はい、あっという間にお時間になってるんですけれども、ね、えこの水曜日のこの回はいつもですね、続いてのゲストさんを、はい、ゲストさんに紹介していただくという、はい、あのどこかのね番組でありそうな斬新な企画になってるんですけれども、はい、今回はどんな方を紹介していただけるのかすごいワクワクしてるんですけれども、はい、最近、はい、一緒にあのイベントなども出させていただいてる、うん、ヘアメックアップアーティストのナナさん、うん、あのナナちゃんさん、はい、あの都内でも大活躍されて、今牛久でも、またやられてる、いろいろ、うん、はい、新しく始めてますので、山田さんにお電話を、はい、よろしいですか、はい、かかるかな、かかるかな、なんか緊張するね、ね、なんかすごいかかるかな、かかるかな、でもなんかあの素敵な、一番最初はワインの、まあ、佐藤さんから、その後はやっつんっていう、うん、アイラッシュやられてる方が、あ、もしもーし、今度はゆうこりんで、お疲れ様です、美容系が今続いてるので、はい、今チャーミオさんのお隣にいます。ナナさん見てますか、見てますか、いや、チャーミオさんに変わります、はい、もしもーし、おかえりなさい、チャーミオでございます、はい、ありがとうございます、すいません、あのご出演なんですけれども、あの続いての出演のちょっと日程がちょっと先になってしまうんですけれども、11月の25日ご出演していただけますか。はい、いいと思いただきましたありがとうございますなので次は奈々ちゃんによろしくお願いいたします。今日はありがとうございました、楽しみにしてます、ありがとうございます、ありがとうございます、はい、というわけで
ゆうこりんからはせつやななちゃんさんに登場していただきますので、はい、皆さんぜひ楽しみにしていただきたいと思います。あっという間にお時間になってしまったんですけれども、はい、この後ですね谷町スポンサーさんの紹介をして、最後のコメントの確認をして店じまいにしたいと思いますので、早速スポンサーさんご紹介していきたいと思います。よっこらしょ。佐藤新聞穂様、高萩カントリークラブ様、筑波中央法律事務所様、株式会社染谷生活支援部様、旬の台所レンコン屋様、旬の台所シャンシャンタツ様、うまみどころ新月様、株式会社山陽ホーム様、南部コーヒー様の提供でお届けいたしました。ということで、あっという間にお時間となってしまいましたけれども、コメントが、ね、今回800回記念なんだね。ありがとうございます。はいはい、コメント届いてますね。はい、コメント届いてます。はいはい、かよさん、うんうん、ハンドマッサージもやっていただくと気持ちいい。ぜひぜひ。そしてね、うんうん、満足さん、うんうん、奥の目にはベルファムたちしか見えない。あら、ありがとうございます。嬉しいお言葉。嬉しい。先ほどのね、どんどん祭りの2人の出演に対して、うん、小高さん、え、なんだってそして満足さん、姉妹で再始動というわけですか、うん、頑張ってください。ありがとうございます。コメントの方以上になります。はい、皆さんコメントありがとうございました。そしてゆうこりん、今日はいろいろとありがとうございました。ありがとうございました。本当に素敵な女性になるために頑張ります。頑張りますのでよろしくお願いします。頑張りましょう。はい、ありがとうございました。はい、そして皆さんも今日も見てくださって、コメントくださって、スタジオに遊びに来てくださってありがとうしくでございました。また明日もウキウキハッピーにお届けしますので、明日もぜひぜひチェックしてください。それではおやすみなさーい。バイバーイ。800回ありがとう。